かなおちゃん。お待たせしました。お待たせ。あれ？今日お洋服屋さんでかなおちゃんと待ち合わせのはずなのに、かなおちゃんがいないわ。どうして？かなおちゃんが待ち合わせの時間間違えるはずないよね。もしかして迷子でしょうか。迷子？私たちが少し遅く来てしまったから、かなおちゃんは私たちを探しにどこかへ行ってしまったのでしょうか。どこかに行っている間に行方不明になって迷子になっちゃったってこと？迷子になっちゃったらきっとかなおちゃん困ってるはずだわ。今すぐみんなで探しに行きましょう。うん。かなおちゃん、どこ？きっとこっちの方向にいるはずなんだけど。ああ、あんなところにキュアミルキー。もしかしてキュアミルキーならかなおちゃんの行った先を知っているかも。ねえねえキュアミルキー。およ、ヒーリングとプリキュアのみんなるん。なんだるん？あの、この辺でかなおちゃんを見なかった？かなおちゃん？一体誰だるん？そっか、キュアミルキーはかなおちゃんのこと知らないんだ。よし、じゃあ私がかなおちゃんの似顔絵を描いてキュアミルキーに教えてあげる。よろしくるん。かなおちゃんっていうのはね、とっても可愛い女の子なんだ。髪の毛はこんな感じで、お顔がこんな感じ、お耳がこんな感じで、頭に蝶々の髪飾りがあるんだよ。そうそう、こんな感じで、髪の毛はこんなのかな。で、お目目がすっごくパッチリしてて可愛いんだ。とても大きいんだよ。キラキラしてて、すごくかわいいの。まつげもあったかな。口もふっくりしてて可愛いんだよね。髪の毛の色は黒だよ。頭の蝶々の髪飾りはピンクと緑。お顔の色もぬりぬりして、はい、キュアミルキー。かなおちゃんってこんな感じの女の子なんだけど、見かけなかったかな。今迷子になっちゃってるの。およ、こんな感じの女の子は見かけなかったらね。ねえねえ、キュアグレースのかなおちゃん似てなすぎない？そうね、このままじゃかなおちゃんが見つからないかも。よし、次は私が似顔絵を描いてみるわ。キュアミルキー、かなおちゃんについてもう一度絵を描いてみるわね。かなおちゃんっていうのは、そう、前髪はこんな感じで揃っていて、
頭に蝶々の髪飾りがあって、髪型はポニーテールの横結び。お目目は とっても優しいお目目をしてるんだよね。髪の毛は黒色。頭の蝶々の髪飾りの部分はピンクと緑色。お目目の色は紫色だよ。顔の色をぬりぬりして、はい。ねえキュアミルキー、カナオちゃんってキュアグレースが描いたこっちの女の子っていうよりも、多分私の描いたこっちの女の子に近い印象なんだけど、どうかしら。こんな感じの女の子、この辺で見なかった？ほよー。この子ならさっきここを通って行ったるん。あっちの方に行ったるんよ。こっちの方に行ったるん。急いで追いかければまだ間に合うかもしれないるん。そう、ありがとう。よし、急いで。カナオちゃんを追いかけましょう。見つかるといいるんね。およ、キュアグレースはみんなと探しに行かないるんか。ねえキュアミルキー、なんだるん。私が描いたこっちのカナオちゃんの絵の方が上手だなって思うんだけど、キュアミルキーはどう思う？およ、キュアアースが描いたこっちのカナオちゃんよりも、キュアグレースの描いたこっちのカナオちゃんの方が上手だと思ってるるんか。どう見ても私の方が上手だと思うんだけどな。動画を見てるみんなに聞いてみるるん。ねえみんな、キュアグレースの描いたカナオちゃんとキュアアースの描いたカナオちゃん、
どっちの方が上手だと思ってるんか？私はちょっと答えにくいけど、キュアアースの描いたカナオちゃんの方がすごく上手だなって思ってる。キュアグレースのはなんだかちょっと違うと思ってる。私と同じでキュアアースの描いたこっちのカナオちゃんの方が上手だなと思った人はグッドボタンを押してほしいる。こっちのカナオちゃん上手と思った人はグッド押してね。ぽよー、やっぱりみんなもそう思うるんよね。グッドがたくさん押されてるる。やっぱりこっちのカナオちゃんの方が上手ってみんな思ってるるんね。キュアグレースになんて伝えたらいいんだろう。まあでも芸術的センスって人それぞれだよね。あ、そんなことより急いでカナオちゃんを探しに行かなきゃ。カナオちゃん行ってしまったるん。怒らせなくてよかったるん。カナオちゃん見つかるといいるんね。カナオちゃん、あ、カナオちゃんだ。よかった。あ、カナオちゃん見つかった。あれ、カナオちゃんの隣に炭治郎くん。あ、みんな今日お洋服をみんなで買う予定だったでしょ。そう、お洋服屋さんに集合なのにカナオちゃんがいなかったからみんな心配しちゃったんだよ。心配かけてごめんね。せっかくお洋服を買うから炭治郎のお洋服の好みを知りたくて、炭治郎にお洋服を買う前にどんなお洋服が好きか聞きに来たの。カナオなら何でも似合うと思うぞ。あんまり参考にならなかったわ。カナオちゃんは炭治郎くんにどんな女の子のお洋服が好きかを聞きに来てたんですね。いいね、好きな男の子の好きなお洋服着たいもんね。じゃあ炭治郎くんも一緒にお洋服屋さんに行きましょうよ。そうだね。お洋服屋さんに行ってカナオちゃんにお洋服試着してもらって、炭治郎くんがいいと思ったものを買ったらいいんじゃない？わあ、それ嬉しい。炭治郎も一緒にお洋服屋さん来てくれる？うん、喜んで。じゃあみんなでショッピングしよう。わーい。動画を最後まで見てくれてありがとう。メリーからのお願いメリー。サブームの画面でこのチャンネル登録と書かれているボタンをポチッと押してほしいメリ。そう、 YouTube のボタンをポチッと押すメリよ。そうするとアソブームの楽しい動画が毎日見れちゃうんだよね。シールや塗り絵、いろんな動画がたくさん。おしゃれでイケてる動画が見つかっちゃうかも。楽しい動画たくさん用意してるので、チャンネル登録してアソブームの動画いっぱい見るメリよ。そうそう、動画のここにあるアイマークをタッチするとアソブームの他の動画が出てくるメリ。タッチしていろんな動画を見てみるメリよ。これから